それにしても子供大きくなったな。え？しかしお母さんいないからガボは大変だ。子守と餌集め両方しなきゃいけないからな。寒さも厳しくなってきたぞ。そうね、確かにね。どうなっちゃってんの子供。そうだ、この前の虎の毛皮だけどさ、うん、余った部分で服仕立てておいた。お、俺からプレゼントするよ。気が利く。子供に着させてやってくれ。わかった、ありがとう。ガブちゃんの分はない？もしかして。ついでに名前も考えておいた。え、ユウスケって言うんだけど。誰？なんで、なん、え、よし、じゃあこれからユウスケな。あ、その名前は反論を認めず。新しく生まれた子供に名前をつけるってちょっとした喜びだよな。勝手につけたな。